ここを抜けていくしかないみたい。よし、二人は先に行け。俺はカッターと行く。わかった。待て待て待て。行くぞカッター。心配ない。おい、どこへ連れてきた。ここをサクッと抜けるだけだ。いいな。なぜこんなことをする。大丈夫だ。おい、俺に触るな。大丈夫だ。落ち着け。落ち着くんだカッター。なんだこれは一体。なんなんだ、なんだ。こっちは任せて行ってくれ。なんだよ、なんだ。頑張れカッター、もうすぐ出口だ。おい、嘘だ。やべえやべえやべえぞ。おい、狭くなってきてるぞ。来てるぞ、来てる。おいおいおい、やめてくれ。やめろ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 。おいおいおい、息ができねえ。もうダメだ。息ができねえ。息ができねえ。出なきゃ。外へ出なきゃ。外へ出なきゃ。早く出なきゃ。やべえ。出してくれ。嘘だろ。嘘だろ。いいな。やべえ。やべえ。頑張れ。やべえ。やべえ。やべえ。肩頑張れ。あと一歩だけ。だからやめろってんだ。やめろ。死ぬわよ。カッター。まったく。ほらほら、手を貸して。大丈夫だ。どうだったんだ。大丈夫だって。よし、ネイト。すまん、ネイト。ネイト、悪かった、本当に。おい、こだ。おい、それ、まさか、撃とうとしたわけじゃねえよな。どうしようもなかった。そうか。もう一度試そう。今度は俺が先だ。くそ。ついてこい。違う違う、思いを見捨てはしない。先に行け。これはすごい。次は俺の頭に銃を向けてウサギの話をするんだろう。お手柔らかに。頑張って、
もう少しよ。おい、止まらず進もう。奴らが追ってくる。これは地球儀か？絶対回りそうに見える。違うか？ただの地下室じゃない。ああ、この部屋全体が古代の装置のようだ。俺のノートは？タルボットに渡したの忘れたか？何？嘘だろ。いや、お前の業務だ。ああ、畜生。どうすればこいつが回るか考えよう。この水路見ろよ。水のためってこと？おい、火がつくみたいだ。何かを映してるみたいよ。地球儀上で位置を示してる。他のにも火を。あと二つだ。あと一つだ。よし、ラスト。びっくりだな。光は、でも特に何とも合致してない。探そう。おい、あそこに通路があるぞ。あれが水か。わからない。なんてこった。おい、お前も見えると言ってくれ。ああ、見えるとも。触れちゃダメだ。なるほど。火の明かりから離れるな。どうした？走ればあの真鍮を越えられるかも。何？通れるように道を作る。入るなんて正気じゃない。水を流さないといけない。他にいい手があるか？その松明を投げたら、それに火をつけられるんじゃねえか？やったな。よし、もう一度やろう。あそこにもう一つあるぞ。あれに松明を投げてつけられるか？
した。ネイト、クマが来るぞ。急げネイト、クマが来るぞ。その下に別のがあるぞ。最後の一つに火をつけろ。下に飛び降りる前に。いいね。よし、もう一つのクランク。それを頼む。よし、いいぞ。まさか泳いで渡るしかないか。どうしたかと。濡れるのが嫌いな子猫ちゃんか。濡れるのは大嫌いだ。いや、女みたいなこと言うなよ。よし、あと一つ。よし、もう一度やろう。やった。回り始めた。スキーを回せるはずだ。これで一歩前進だ。どうい光に照らされた部分と大陸が一致しそうじゃないか。いいわよ、回して。地下墓地の入り口に違いない。さあ行こう。よし、行くぜ。よし、騎士の墓を探す。
フランスで見つけたようなのだ。俺の勘が当たってれば彼は魔除けの半分と埋められてる。これなの？いや、フランスにもあった。すごい。あー、すごいな。開けよう。これだ。ほら言っただろ、残り半分は。そう、それか。ああ、タルボットが。え？やつにシャトーで奇襲されたとき奪われたんだ。俺たちは何のために？待って、信じてくれよ。ここだ。ほら、わかるか。ねえ、これで碑文を完成させると。イエメンのどこかがわかる。どうもありがとう。すごいじゃない。ああ、そうだな、これは俺が持っているよ。よし、とにかくここでよ。探し続けろ、この後。畜生、追ってきたな。他の出口があることを祈りましょう。風が吹いてくる。おい、こちら。ああ、わずかな風を感じる。外の壁でありますように。ああ、動くみたいだ。肩手伝ってくれ。ああ。ねえ、時間がないのよ。さあ、行くぞ。やった。ああ、どうも、これでいい。武器を捨てろ。ええ、そっちがな。君たちには感心する。人数は互角だが、私には頼れる助っ人がいる。どこにいるんだよ。ねえ、ちょっと。カット。お前どうした。状況が変わったようだ。さあ、どうするかね。このクソ野郎。カッター撃て。ダメよ。待て。分かった、言う通りにする。そう、それでいい。さあ撃て。今日の下世やれ。カッター、喜んで。行け。道路を向かうんだ。どうするのよ。おい、カタ、何なんだよ。残念だったな、ここまでとは。ブツを渡せ。じゃけんな。無駄だ、やめたくないと。こんなことになるなんて。ああ、勝った。お前には期待していたのに。よく言うぜ。本当よ。早く済ませましょう。お前は有能だった。それが、まあ、先はどうなるかわからないってことね。お前は私を裏切って、そして今気がつけばこんなことに。最初からこれが運命だったかのようにね。やめろ。だが、急げ、行くぞ。勝った。くそ、なんだよ。
動くな、動くなって。俺の足が、おい、触るな。折れてる。分かってる。ねえ、待って。無理したらダメよ。そのまま。ネイト、これ見て。おい、何なんだよ。こっちだ。オッケー、こっから早く逃げないと。銃を置いてけ。やつらぶっ殺してやる。ダメだ、一緒に逃げるんだ。そら、誰。そら、任せろ。よし、いいか。援護し、わかった。行くぞ。どういうことだよ、一体。俺は確実に撃ったぞ。気色悪い女男みたいなチョキを見ただろう。待ち伏せよ。いいわ、急いで。ごめんね、カッタ。抜け出すんだ。よし、最後もうちょっとだ。
バスだ。バスに乗ろう。よっしゃ。人目を避けるにはぴったり。おはよう。お金を払って見る価値ないかもよ。頑張れ。1、2の。よし、いいぞ。大丈夫だ。いいか。ここへ座れ。よし、俺が運転する。見てやってくれ。ねえ、やつら来るわよ。サリー、早く出してくれ。奴ら参ったぞ。よし、適当な場所でバスを乗り捨てよ。だな。大丈夫か。最高の気分。危なかったわよね。彼なら心配ない。そうじゃない、この全てがよ。ここまででいいじゃない。もう諦めて。ダメだダメだね、諦めちゃいけない。奴らに勝たせるってんなら俺は一生お前を許してやんねえからな。心配すんなって、俺は絶対に負けやしない。何言ってるの？何を証明したいわけ？証明とかの問題じゃない。そう。で、次の作戦は？イエメンに向かおうかな。どうだ、乗るか。当たり前だろ。どうしたら手っ取り早く行けるかな。誰かさんに連絡したらどうだ。誰？ダメだよ。絶対ダメだ。他にいい方法があるなら何だって聞くぞ。例えば、いや、分かった、連絡しろよ。海外特派員エレナ・フィッシャーちゃん。こんにちは、サリー。元気にやってるか。ごめん、この国じゃそういうのダメなの。まあ、そうか。二人は手でもつなげば。やだ。元気そうだな、エレナ。え、元気よ。本当、久しぶりだ。本当はこれを渡したくないんだけど、この許可証があれば検問で止められることはない。よし、最高だ。荷物に変なもの入ってないでしょうね。当然さ。ああ。危ないのはこれからよね。いい？二人は今からジャーナリスト。見苦しい態度は絶対やめてよね。聞いたか、サリー。おい、お前のことだろ。それで今度は何をお探しなの？ちょっとした歴史のお勉強だ。嘘よ、そんなにワクワクしてるのに。嘘じゃない。また呪われた宝。いいよ。地獄の大魔王とかは。いいえ。本当に相変わらずね。何が？バレバレよ。おい、今その話すんのか。車はどこだ。あ、そこよ。じゃあ先に荷物運んどくぞ。ネイト、まだしてるんだ。そうね、独身だと不便なの。え、マジ？やめてくれる？何うぬぼれてんのよ。あなただってしてるでしょ。え？ああ、まあ。今回もそういうことでしょ。君にはわからない。やっと証明できたんだ。ドレイク教が通ったルートは嘘だった。400年前、彼はここにいたんだ。なんでなの？それを確かめるんだ。じゃなくて、なんでそんなに執着するの？心配なのよ。自分の面倒ぐらい自分で見れるさ。あなたのことじゃない。サリーのことか。地の果てまであなたについてっちゃうわね。無理はさせちゃダメよ。おい、なんだそれ。それどういう意味なんだよ。行くぞ。町の外れでサクッと下ろしちゃってくれ。何言ってんの。二人の責任は私が持つ。絶対目離さないから。